dream one wish 叶えたいなら Over the top 見たこともない世界目指し荒ぶる波風越えて突き進まなきゃダメさ一番乗りしたいや心配とか後回しどうせ勝負一か八か相手がでかく見えたら心が縮んでる証拠逃げるなんてチョイスはない一歩そばへ近づくんだ生意気って褒め込んだんだ気づいと今日笑っとけ新しい明日探しに行きたいのならとびきりの自信を磨いて旅をした足跡がそう地図に変わるまで新しいホライズンほら進んできた眩しさと難易度が上昇夢うつつで起こせハリケーンさあちゃんとかき乱せ